はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日の動画はですね、たまらない商品をご用意いたしました。子供の頃からの夢でございます。よいしょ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 と、はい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 、いいよっこらセット。はい、みかんがいっぱい出てきたけど、その下にあるこのチョコパイでございます。このチョコパイ見えるかな。これね、1個なの。1個。普通はさ、このサイズで何個か入ってる感じじゃないですか。でも今回用意したこちらの商品は、これ大きい一箱に1個まるまる大きいチョコパイが入ってるらしいんですよ。今回はね、こちらの超魅力的なメニューを用意しましたので、いろんなね、メープルシロップとか生クリームとか味変もね、用意しながらこの特大チョコパイを楽しんでいこうと思います。はい、ということで、今チョコパイと生クリームや味変アイテム、こちらをすべて用意して部屋に移ってまいりました。普通のと並べてるんですけれども、サイズ感の違いがやっぱりよねでかすぎる。で、今回ちょっとチョコなんでね、大量に食べると手汚れそうなんで、久々にこれつけていきましょう。よいしょ。そしたらすべて準備が整いました。早速食べていこうと思います。それではいただきます。まずこの大きいチョコパイ、かじる前に断面図見てみましょうよ。断面図こんな感じ、綺麗だね。で、冬のチョコパイなんでね、あの生クリームじゃなくてチョコクリームになってますね。それではまず一口目と。お、幸せ。冷蔵庫入れてたんで、このチョコね、パリッパリだし、クリームトロトロだし、生地ふわふわ。もうね、このサイズはケーキですよ。ケーキ、お菓子じゃない。普段このチョコパイのサイズって結構小さめなので、一口食べた時に口いっぱいにチョコパイがなっちゃうっていうことはないと思うんですけど、このサイズでかかっていくと口全部チョコパイ、最高にうまいこっちのノーマルのチョコパイとね、食べ比べしてみましょう。このノーマルの方は、まあ、もちろん皆さんも馴染みありますよね。今食べて思ったんですけど、この小さい元々のチョコパイと大きいチョコパイ、全然味わいが違う。生地とね、チョコの割合が全然違うんで、正直僕のでっかいやつめちゃめちゃ好きかも。こっちの方がふわふわ感がすごい。通常のチョコパイはね、このチョコ、ほんとチョコって感じなんで、結構もったりした甘さがあるんですけど、なんかね、大きい方が食感も柔らかいんで軽やかに感じる。うん、こんな違うんだ。うん、これやばい、これやばい、これやばい今日はチョコパイなんでね、牛乳を用意しました。それでは皆さん、乾杯と。うまい、合うそろそろ味変ということで、この用意したね、生クリーム使っていきましょう。今日は贅沢にこの生クリームのディップ方式で。やっば、うまそう。うまい。おお、贅沢すぎるわこれ。ちょっとこの通常の小さいチョコパイも生クリームにつけてみましょう。はい、こんな感じ。うん、うまい。もうただの贅沢だよね。うん、よいしょ。これやばくない？これ、これ丸々一個をこうやって生クリーム片付けするともうほぼケーキですよね。
ただこの1個で通常のチョコパイ何箱分あんのってぐらいもうサイズが大きいんで、1個食べただけで満足感はすごいっすね。今大きいチョコパイを2つね食べ終わったんで、一旦しょっぱいの作ってきますってことでカップ麺用意いたしました。本日はこちらの鈴木さんのスタマンそばでございます。完成はこんな感じでございます。このねニンニクたちがめちゃめちゃうまそうなんですよね。これうまそう。よし、でスープから。あニンニク効いてる。あ、うまっ。うん、やっぱしょっぱいのと甘いのは大正義ですね。このコンボは勝ち確定ですよね。うん、うまっ。ではまたねチョコパイの方に戻りまして、こちらのメープルシロップ使って味変していきましょう。ぶわっと、うわ、うわ、うまそうこれあ、うまい。今回のメープル、ダークっていう濃いめのね、やつを使ってるんですけど、もちろんね、甘みは若干上がりますが、チョコの感じがメープルの香りでね、グッと引き締まって、ビターというか、大人のチョコみたいな味わいになりますね。うん。そしたら続いてこのメープルがけのチョコパイに、キャラメルソースを。キャラメルソースと。うわ。うわ。うまい。キャラメルとメープルの風味がめちゃめちゃ合うわ。すっごい大人っぽい。さっきの生クリームもそうですけど、こういうアレンジしたらね、もう完全にケーキなんだよね。普通の市販のケーキ屋さんのケーキとかともう同等とか、下手したらそれ以上のねうまさがあるよ。お箸ってすごいな。汁物のカップ麺は完食でございます。そしたらちょっと別のアレンジを、小さいねチビチョコパイにこちらのいちごソースを。ほいほいほい、おおほは、うまそう。うん、合う。あ、これめっちゃ合う。今結構ね量食べてきたんでもったりしてきたんですけど、このいちごソースのほんのりとした酸味がね、いいね、アクセントに最高。うん、これも好き。うん、ストロベリーに生クリーム。うん、うん、これはうまいよ。今この大きいサイズのチョコパイを3つと普通のねサイズもこんな感じで食べたんですけれども、そろそろチョコがね重くなってきたんで、このね美味しいと思うところで今日はやめておきたいと思います。それではごちそうさまでした。はい、ということでただいまチョコパイ食べ終わりました。正直食べるまでは材料とか、まあ、製法サイズの違いだけでほとんど同じだと思ってたんで、ぶっちゃけ味も同じだと思ったんですよ。ただこれがまた食べてみたら全然別物でした。ふわふわ感、トロトロ感っていうのは大きいチョコパイがダントツでして、市販のお菓子というよりかは完全にケーキ。もちろんね通常サイズのチョコパイもお菓子というような感覚で、こうチョコがねギュッと詰まってて美味しいですんで、ぜひね皆さんこのチョコパイ、大きなチョコパイとお店の方で見かけた際には買って食べてみてはいかがでしょうか。この残ったチョコパイに関しては冷凍して今後ゆっくり楽しみたいと思います。はい、ってことで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。